うわー、お金がブラックホールに吸い込まれていきました。皆さんこんにちは、市岡元気です。今回はですね、皆さんご存知でしょうか、世界一黒い物質メンタブラックというのがありましたよね。それを超えるものはですね、マサチューセッツ工科大学の方が開発したということでね、話題になっておりました。そういうものはですね、研究目的としてでしか使えないんですけど、僕たちがね使えるものとしてはこちら、黒色無双。僕たちがね簡単に買えるものの中ではめちゃくちゃ黒い、立体感が失われる塗料ということで話題になっておりました。それのなんと、じゃん、新黒色無双というですね、さらに光の吸収率がパワーアップしたものが発売されたということです。こちらのね、黒色無双が前反射率が 1.25%、 新黒色無双が 1.10% ということで 0.15% 反射率が抑えられたということですね。ちょっとだけの差がね、どれだけ影響してるのか分かんないんですが、電子顕微鏡で見てみたら違うかもしれないので、今回はこれらをいろんなものに塗ってブラックホールみたいなものを作成して、それをね電子顕微鏡で見て光をなぜ吸収するのかを観察してみましょう。ということで、まずね塗ってみようと思ったのがね、こちらです。コナン君の犯人のフィギュアですね。端っこの方とかね、テカテカ光ってますね。これに新黒色無双塗ったらどうなったのか、こちらです。どうですか、うわ、めっちゃ平面みたいになってますね。テカテカした感じが抜けて、もう二次元に落とし込んだような感じになっております。光を吸収しちゃうので、こういう風にね立体なものが平面に見えてしまうということですね。これならね、暗闇ならすごい溶け込めそうですね。この黒い布を下から出していきましょうか。暗闇に溶け込めるのか。おー、真っ黒、すごい。さすがやりますね、新黒色無双で。まあ光はね波であり、光子と言われる粒子の性質も持ちますので、これがまあ光だとしましょう。普通の平面だったらこうやって投げると反射して戻ってきてしまうわけです。だけど黒色無双とかは表面がボコボコしてるわけですね。なのでこういう感じですね、ボコボコしているところに光が入り込む。でもやっぱ戻ってきちゃう、こういうね細いところに入り込むと、でもまだ戻ってきちゃうんですよね。でさらに細いところに、光の粒よりも細かくなっていくと、こういう風に吸収されて外には出てこなくなるということなんですね。だから電子顕微鏡で見たら、こういう細かいね構造が見えるんじゃないかと期待してですね、見てみようかなと思います。こちらね、古い方の黒色無双と新黒色無双両方を塗った板を用意しました。これをね電子顕微鏡に入れて観察してみましょう。さあ、黒色無双電子顕微鏡で見たらどんな形になってるのか観察してみましょう。スタート。うわ、なんかつぶつぶしております。ちょっと倍率上げていきましょうか。うわ、めっちゃつぶつぶしてますね。細かい、800倍でこの状態。うわ、すごい、こんな2000倍にしてもめちゃくちゃちっちゃいつぶつぶがいっぱいありますよ。どのくらいなんでしょう、この粒1個あたり。おお、878ナノメーター。わ、1マイクロ以下のつぶつぶがいっぱい組み合わさって光を奥に閉じ込めるみたいな構造になってますね。では新黒色無双、球と芯と何か電子顕微鏡で違いは見られるのか見てみましょう。おお、え、電子で見ても色が球の方が薄くて芯の方が濃い。うわ、これすごい、電子さえも閉じ込めてしまうということでしょうか。重い元素の方が明るく映るんですよね。とりあえず成分が違うことは明らかってことですよね。ちょっとじゃあ新黒色無双をもっとアップで見ていきましょうか。まずは100倍から。すごい、めちゃくちゃ細かい粒粒がいっぱいありますね。ちょっとこれはもっともっとアップにしないと分かんないな。あ、なんかさっきより粒一個一個が大きい感じしますね。ちょっとサイズ測ってみますか。2000倍、1個1マイクロくらいだったのが2マイクロ近くある気がします。しかも粒のサイズがだいたい揃ってる感じがしますね。はい、こんな感じで球と芯並べてみたんですけど、古い方の方がなんか粒がめちゃくちゃちっちゃいですね。だからちっちゃいからといって光の吸収率が上がるってわけでもないってことなんですかね。ちっちゃい方は粒がちっちゃい分、まとまったところのね大きな穴が大きいんですけど、新しい方はあんまり大きな穴がなくて均等に開いてますね。
こういうことももしかして関係してるんでしょうか。ということでね、先ほど説明したようにやっぱね、これ、ね、ボコボコした光が入り込んだら出られないような構造でしたよね。あんな構造になってるとは驚きです。ということはそもそももう全体的な構造もね、こういう感じの形にしておけばブラックホールみたいな完全に中が黒いもの作れるんじゃないかと。やってみましょう。こちらですね、ブラックホールの構造をね説明するための貯金箱ですね。重力によってで光とかいろんなものがこう吸い込まれるみたいなモデルですね。ちょっとやってみましょうか。100円玉入れると、はい、こういう感じでね、中に吸い込まれていくというモデルなんですけど、つまりこいつを黒く塗ったらもっとブラックホールみたいに、ね、光が吸い込まれやすくなるんじゃないかと。やってみました。こちらです。さあ中はどうなってるんでしょうか。おー、真っ黒。やばこれすごいね。奥の方はね光が出ることができずに真っ黒。じゃあ最後これにコインを入れて吸い込まれるかやってみましょうか。じゃあこの中に100円玉入れてみましょう。じゃあいきます。3、2、1。うわー、お金がブラックホールに吸い込まれていきました。はい、ということでね、本日の実験いかがだったでしょうか。ね、これ真っ黒、めっちゃ不思議ですね。はい、ということでね、これからもね面白い実験やっていきたいと思いますのでね、ぜひチャンネル登録と高評価お願いします。あと Twitter、TikTok、Instagram でねこういう情報提供してますので、そちらの方の登録もお願いします。